皆さんこんにちは、ハチュワルドのターナです。いや見てください、これ目が白くなってますね。青春くん、うちに来ての初脱皮ですね。いや脱皮といえばね、もうすぐ祭りのシーズンでね、あれを着るとテンション上がってデアンデバロチクショメイってなりますよね。いやそれハッピー、ターナのハチュワルド始まるよ。はい、見事にね脱皮してくれましたね。ヘビの脱皮というのはね、目が白くなってからね、一旦こうやって黒目に落ち着いてですね、その黒目に落ち着いてから2、3日後にね、脱皮するんですよね。はい、顔もねすごく綺麗になりましたね。結構ね個体によってはね、こうやってね綺麗に一本脱ぎにせずにね、ボロボロね部分的に脱皮するというかね、そんな感じの子もいるんですがね、こうやって青春くんはね初めてうちに来て初めてねの脱皮なんですけどね、すごく綺麗にね脱いでくれたんで、すごくありがたいですね。まあちょっとねこの通りケージはねなんかおしっこやらねうんこまみれでちょっと汚くなってますのでね、少しね綺麗にしたいと思います。はい、脱皮したての青春くんですね。やっぱり青大将というとね、この何とも言えない緑がね本当に綺麗で、顔もねほら以前ねちょっとブツブツがねあったりしたんですけどね、それもね脱皮によってねすごく綺麗になって、すごいイケメンになりましたね。いやほんと綺麗ですね。ということで青春くん一生懸命頑張って脱皮してくれたので餌をあげていきたいと思います。はい、今回はですねスーパーでね買った鶏肉ですね、ももとね、今回手羽先ですね、手羽先をねちょっと半分に切ったものをね、1本だとちょっと大きいんでね、半分に切ったものを揚げていきたいと思います。なぜ手羽先かというとね、ももだけだとねちょっと骨がなくてねカルシウム不足になってしまうのではと思ってね、一応ねいつもねピンセットではね食べないんですけどね、まあ一応試しにね揚げてみようかな、やってみようかなということで、あちょっと反応してますね、もしかしてこれ食べるのかな、いや驚きましたね。青春くんでねこのドラを鳴らしたのはね私初めてな気がしますね。ただねこの先くわえたままね5分ぐらいじっとしてましたね、なぜでしょう。ちょっとなので飛ばしますね。あ動きがありました、食べようとしてます。はじめね加えてからね警戒してか餌なのかどうか迷ってたのか、なかなかねこうやって飲み込まないんですけどね、これですね今通常スピードでね送ってますね、早送りではありませんね。割とねマウスをね食べるよりもね早いペースで飲み込んではいますね。実はねこの手羽先とねもも肉なんですけどね、自然に解凍してだいたい常温ですね、なので湯煎して温めたわけではなくてね、
まあ、今の部屋の温度が25度から6度ぐらいなのでね、本当にそれぐらいの温度なんですけどね、普通に食べてくれましたね。はい、このね、頬張ってる顔がね、可愛いですね。いやでも本当にね、このスーパーのね、鶏肉でね、賄えるというのはね、本当にランニングコストがね、すごく安く済んでありがたいですね。まだね、全然食べそうな感じがしますのでね、もも肉もね、ちょっと揚げてみようかな。一応ね、これ2切れ用意してありますね。はい、青春くん、どうぞ。いや、気持ちいい。超気持ちいい。ですね、なんで私がね、こんなね、大声をね、張り上げていいのかというとね、実は今ね、出張中でね、出張先のホテルでちょっとね、編集してますのでね、隣近所で迷惑にならないのでね、大きな声出してもね、まあ、ちょっと隣にもしかして泊まってる方がいると迷惑になっちゃうのかな。まあ、本当はいかんのですけど、まだ割と早い時間なのでね、いいかなと思います。と言ってる間にね、ちょっと食べちゃったんでね、もう一つ揚げていきたいと思います。なんかね、本当にこの時の青春くんね、勢いがあってね、ほら、あら、ちょっと違うとこに噛んでしまったんですけど、あ、なんとか食べてくれましたね。でね、ちょっと真ん中の位置をね、加えてしまったんですけどね、こうやってめちゃくちゃ頬張ってね、食べてる姿がね、むちゃくちゃ可愛いですね。で、これ本当にね、早送りせずにね、今回なんかね、ずっと通常の送りでやってますね。なので本当にね、食べるの早いですね。ほら、すぐ飲み込んじゃった。はい、完食ですね。なんかもうちょっと食べそうなね、気もしますけどね、あんまり一気にあげるのもちょっとだけ怖いのでね、今回はこれでね、やめておきます。いや、ほんとね、手羽先食べたりね、脱皮したりね、今回は結構盛りだくさんだったような気がしますのでね、いやー、ほんとに良かったですね。ま、ということでね、終わっていきたいと思います。もしよかったらね、また見てください。ではまた、バイバイ。